あ、車が堤防を越えました。今船も堤防を越えるかもしれない。信じられません。もう建物の1階は完全に水の下になりました。これ見てだけでも。早速避難している人がいたので、その方たちの撮影に向かいながら一緒に、避難道路に、避難して山の方に高台に上がっていく道路があるわけですね。そしてこれ津波が襲ったのは大体揺れてから何分後